はい。こんにちは、こんばんは、勇者です。いつも僕の動画を見ていただいてありがとうございます。じゃあ、今回はこちら、もうデモ始まってますけど、レーサーミニ四駆ジャパンカップです。ミニ四駆ゲーですね。チープでしょ？でもね、結構シビアで面白かった記憶がある。はい。中学生ぐらいまでなんやかんやなんか弟と対戦してたと思うんですよ。対戦っていうんかな、同時プレイっていうんかな、ちょっとわかりませんけど。で、その時の知識のみで、ちょっと今回は一通りやってみたいなと思ってます。最近ロープレとか、まあやってた時に、まあ攻略サイトとか見ながら、参考にしてやってたんですけど、まあそれはそれで全然面白いんですけど、やっぱ完璧にそういう攻略情報がないっていう状態で、どれぐらいやれるかっていうのも、やっぱり試さないとね、せっかくゲームなんで。ということで、昔の記憶のみを頼りに、行きたいと思います。ちなみにですね、ミニ四駆は僕本当に大好きなので、おっさんになった今も、最近ですね、最近1台買いました。ついつい買ってしまいました。はい。で、そのマシンがあるんですよ。多分この作品の中にもあったはずなんです。それを買って、それで行きたい。できればですよ。できればですけど。はい。今はじゃあまだ言わないでおきましょう。僕のマシンを。マシン名を。はい。ということで、スタートします。プレイヤー数は、もうコンピューターと僕一人なんで、本当はね、4人同時プレイとかもできるんですけど、まあ、2人。4人同時プレイとかやると、結構ね、嫌なことが起こるんですよ。なんていうんですかね、全員が勝ち上がれないシステムになってるんで、基本。まあ、なかなかシビアな勝負になっちゃうんで、最後まで楽しめない。まあ、2人ぐらいがちょうどいいんじゃないですかね、もし、やられるならね。はい。じゃあ僕はいつもカマコを使ってたんで、カマコを使います。キャラクターごとあんまり意味はないと思うんで、それぞれ個性があるんですけど、まあ平均してると思います、多分。まあ攻略サイトとか、ちゃんと攻略されてる方は、誰々一択とかあるのかもわかんないですけど、僕はなんかわかんないですけど、カマコをいつも使ってましたね。はい。で、相手はミナコにしておきましょうか。一応女性なんで。はい。で、ミニ四駆変更、一応できるんですけど、初期はこんな感じ。あんまり選べないです。もちろん、買い替えるんで、最初はもう何でもいいです。じゃあ、ホットショット僕好きなんで、ホットショットにしておきます。ミナコもホーネットで別にいいでしょう。順番は変更しません。で、ゲーム日数80日。どうやったかな？ゲーム日数80日は、すごく少ないんですよ、多分。ちょっと増やします。ここ増やせるんで、任意で。120ぐらいにしようかな。で、第1レースまでが、もうすごい大事だったと思うんで、1レース目までをちょっと50日にして、だんだん減らしていくような感じにしようかな。こんな感じでいいと思うんですけどね。はい、じゃあ行きます。で、先ほどちらっと触れましたが、目的は、ジャパンカップ出場で優勝です。はい。で、それぞれ、その前にレースが4レースありまして、その4レースプラス、まあ、草レースっていうのがたびたび行われるんですけど、その草レースの成績でポイントを貯めて、規定ポイント以上で、ジャパンカップ出場。多分、40ポイントだったと思うんですけど、ただ、40ポイントって覚えてるんですけど、なんとなく。レース勝っ
て何ポイントもらえるとかまではちょっと覚えてないんで、もうちょっと探り探りいきましょう。で、レースの日は2月20日、キャッシュは今1万ゴールド。で、バイオリズムっていうのがあって、まあ、バイオリズムの工程でわりかし難しさが変わります。難しさ。なんていうんやろ。このルーレットの、例えば、狙いやすさだったり、持ち物の売り値だったり、あとはパーツの買い値だったり、相場ですね、要するに。相場も自身のバイオリズムに影響して変動するんで、バイオリズムはすごい大事なんですよ。だからパーツとか買いに行くときはなるべくバイオリズムが高い状態で、で今のイベントお金のつかみ取りなんですけど、そういうときもバイオリズムが高ければ高いほどお金いっぱいもらえます。さあ電車乗りましたね、みなこさん。電車に乗るとシティへ行けます。マップは田舎とシティの2種類で、田舎は基本的にお金を貯めたりバイオリズムを増やしたりするところ、まあ主にお金を貯めるところですね。で、これこっちがシティ、シティは、全く逆でお金を使うところ。これはミニ四駆今買いましたね、こいつサンダーショット買いましたね。サンダーショット、要するにミニ四駆買ったりパーツを買ったりするところがシティ。だから行ったり来たり行ったり来たりしながら、あ、ミニオンファイター、ミニオンファイターは確か軽量化してくれる。はいはいはい、確かね3回以上やると潰れる、で新しいのをくれる。はいはい、一応試しました。記憶が確かかどうかを3回やってもらって止めておけば多分マックスの軽量化なんですけど、ただ軽量化すりゃいいっていうもんでもないのがまたミニ四駆の奥の深さですよね。あのスピード速くなるんで一瞬いいんですけど、もちろんコースアウトしやすくなるはず。だからそこら辺もかなり気をつけていかないとダメと。でちょっと実況とは言ってますけど、もうあまりテキストはダラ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 読まないでおこうと思ってるんで、皆さん読んでくださいね。でこうやって一応目押しできるんですよ。これが上手いと下手でだいぶゲームの難易度が変わってくると思います。ある程度狙いをというかうまく狙えないと相当厳しいゲーム性ですね。あのランダムに適当に押してては絶対無理です。はい、今コンテスト完璧狙いました。よっしゃよっしゃ、大金もらった。でバイオリズムはイベントで上がるだけじゃなくて、一応本当にバイオリズムという性質、その波があるんですよね。下がって上がって下がって上がって、今さっきマックスに近かったのに3個下がってるんですけど、これがまさに今バイオリズムが良くない状態のサイクルに入ってますね。褒めてもらうとお金を払ってバイオリズムマックスになりました、なりましたよね今。でも多分次のターンでちょっと下がってます。2つ下がりますね。で逆もあるんですよ。あの上がるサイクルに入れば当然上がっていきます。その辺微妙なとこなんで。お母さんがいるな、お母さんに捕まった。家に帰りなさい。ま、家っていうマスに着くだけなんでそんなに大したもんではない。これね、カマコの家に帰ってきた。で、あのピンってなってるこのおしべ的な
このピンってなってる方はバイオリズム上昇イベントです。基本的にはいろいろそのイベントあるんですけど、基本的にはバイオリズム上昇イベントで、へにゃってなってんのがバイオリズム下落のマイナスイベントで、お金のマークはもちろんお金がもらえる可能性が高いお金ゲットのこういうイベント、本当はコンクールデレガンスにも泊まりたかったんですが、で逆にお金から羽が生えてるのはお金が飛んでいくイベントですね。あとはこういう家とかちょっと特殊マス、黄色のマスとか、あとはあのなんかあれ何のマークやったっけ、コロコロコミックのマーク、これこれ神社、あれはまた特別なイベントマスですね。さあ、みなこもバイオリズムが減ってきた。バイオリズム減るとほら、どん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 ルーレットが速くなってきます。変なおじさん。さあさあ、こっちも減ってきましたよ。だいぶ速い、だいぶ速い。さあ、どこ狙おうかな。どこ狙いますか。風紀委員はスルーしたいんで、風紀委員なるべく当たらないところ。よし、スケートボード、スケートボード1万円するんですよ。で、バイオリズムは4上がるんですけど、スケートボード1万円するけど購入できてます。持ち物として持ってるんで、これはシティで売りましょう。あらららら。さあ、バイオリズムがまた上がってきたので狙いやすくなってきましたね。まあ、まずはお金を稼ぎます。このゲームはもうなんつってもまずはお金を稼ぐ。あいたあいたたた、みなこどん底。さあ、シティへ行こうかな。一回スケボーを売りに行きましょうか。この上向きの矢印がついてるマスだとシティへ行けます。ちなみに今みなこが止まってたマスに止まったんですけど、あれを居座るとみなことの草レースイベントが始まるはずです。で、その草レースで勝ってもポイントが多少もらえるんで、ちょっとした攻略法でもあるんですよね。友達同士とかでやるときはわざとそこにこうもう狙いまくってポイントをがっつり貯めてみたいなことをやってたような記憶がある。さあ、まず行きたいところはちょっとなんかローラーショップに変なおっさんがいるから嫌やな。でポリボックスも、ポリボックス行くとあれなんですよ。ポリボックス行っちゃうと田舎へ強制送還されるんで、まあ、止まらない方がいい。ただ田舎帰りたいときは別に止まってもいい。パテの女王、パテの女王は肉抜きしてしまったミニ四駆を多分元に戻してくれます。よし、来た。ちょっと狙ってたんですけど、ツールショップ、まずスケボー売りましょう。ね、1万円で買ったけど、今バイオリズムがマックスなんで、結構高値で売れますね。さあ、じゃあ買いますか。やねんけど、まず絶対に買わなきゃならないのが、このキャリングケースなんですよ。持ち運びのケースが必要なんですけど、もうちょっと時間が経つと、パーツが増えて、もう1段階上のピッアタッシュっていうのが確か下に出るんですけど、今はガレージボックスしかないんで、とりあえず買いますか。アイテムの持てる量ってめっちゃ大事なんで、充電器買って、こんなん必要やったかな。ピンバイスは肉抜きするのに必要だったと思うんですけど、ツールセットって何やったかな、いるんかな。
なんかね、いるかもしれん。買っとこか。セラミックグリス買って。ピンバイスはまあまあいいっすわ。軽量化しすぎても確かろくなことがなかったような。スピードは上がるんですけどね、確かね。ちょっと草レースでね、勝てるようにしときたいんで。あ、変なとこ行った。シティに連れてってくれるのが助かったわ。クイズにチャレンジだ。はい。速度を計算する計算式は距離割る時間。よし、5000円もらいました。1000円払って5000円もらった。プラス4000円。遊園地、みなこ苦しんでますね。できればちょっとニカド電池、バッテリーを買いたいですよね。バッテリーとモーターを買えば当面草レースでは負けないと思うんで、なんか買った方がいいのかな。アルミローラー、いや、アールバーとかどうやったかな。なんかウィングみたいのがあったと思うんで、そっちを優先したい。ハイマウントローラーか、そんなんがあったような気がするんですけど、まあ安いから買っときますか。すぐ売れますんでね、いらなければ売れる。レースは覚えてます。レースはまず一つ目のレースが、ウェーブチックな、なんか並々のコースをひたすらまっすぐ行くみたいなことだったと思うんですよ。ハードシャフト、どれ買ったらいいんですかね。ワイドスポンジ、スポンジタイヤ、スポンジタイヤとエアロホイール、ワイドホイールでいいかな。ちょっとよくわかんないですけど、並々のコースなので、まあ、ローラーセッティングプラス基本的には高速コースだったと思うんですけどね。さあ、モーターショップ行きますか。あ、しまった。宝くじ、行っても全然ありです。バイオリズムに影響するんで、宝くじは余裕で当たると思います。 100% 当たると思います。3等当たりますよ多分。ほら、エース。バイオリズムがマックスの時は3等が確か確定したはず。あ、そうそう、パーツの寿命もあるんですよ。今の神様、パーツを元気にしてくれましたけど、みなこのね。あー、止まれんだ。ちょっとバイオリズムがまだ出てないですね。ちょっとバイオリズムが悪いから、目押しミスですね。みなこは一体何をしてるんですかね。初期設定ならもうレース始まってますからね。さすがにちょっと厳しいよな。ミニ四駆なんか買いますか。僕が欲しいミニ四駆は店には売ってないんですよね。とりあえず買うか。ライジングバードにします。これも好きでしたね。これも持ってた。これもめっちゃ好きでしたね。ライジングバード。アバンテとかもあるんですけどね。多分アバンテとかめっちゃ速いんですけど、まあ、制御しきれなくなるのが怖い。プラス、僕的にはちょっと違うのが欲しいから、こだわりで。あえてアバンテとかを外す。ウィング。
どれやったかな。スタビライザーは絶対必要で、エアインテーク、エアクリーナー、フロントインサイト、エアロイン、どこやったかな。なんかなんやかんや買っといた方がいいんですよね、確か。エアクリーナー、エアロウィングとか買っときましょうか。とりあえずって分からんけど、とりあえず適当に買って、つけれるもんはつけて、その上で、肉抜きするのが一番早くなるんですけど、スピード値を上げすぎたら、とにかくぶっ飛んじゃうんですよね。コースアウト。まあ、普通のミニ四駆そうですよね。あ、もう全然あかん。何回ツールショップ行くね。出てる。ピットアタッシュ。ちょっと高額やなけど買います。これでもう山ほど持てるようになりました。ツールセットも買おうかな。なんか必要やったら嫌なんで買いますね。で、もうお金なくなったんで田舎に戻りましょう。変なおっさんおるぞ。あっちゃーこれ。ヤーさんに絡まれた。あーもうミナコボロボロや。ちょっとミナコに草レース挑みたいですね。勝てんちゃうの。ちょっと、ポリボックス狙います。全然やん。戻りますね。じゃあ、田舎へ。ブックショップ、本屋さんは、どうやったかな。僕の使い方は、本を買ったらバイオリズムがアップするんですよ。ちょっとだけ。なので、お金を使いまくって、本買って打って買って打ってやって、試合前とかに無理やりバイオリズムを上げてたような、そんなテクニックを使ってたような気がしますね。あー、つかみ取り大好きやな。つかみ取りばっかり言ってしまう。難しい。なんかいますね。あの NPC がおるんですよ。ちょっと見にくいですけど、そこにいましたよね、NPC。プレイヤーじゃないんですけど、草レース専用キャラみたいな感じで、草レースによく出没しますね。あいつ、なんていう名前やったかな、忘れました。コータやったかな記憶が。こいつね。ちょっと止まってみましょうか。はい。草レースはこんな感じ。まあ、とりあえずちょっと、装備フルで行ってみたいと思います。これね、耐久度 100%。この辺が、まあ、減ると当然壊れる。スタビライザーは草レースではいらないと思うんで、あとは適当にウィング、勝ったもんは全部つけてみますか。OK。じゃあこんな感じの構成で。ただモーターと電池がないんでね、戦えるかどうか。しかも向こうバイオリズムが高いな。早い。やっぱりコータや。コータですね。コータ早い。はい、5000円取られて、あ、2ポイントですね。草レース勝利は2ポイントだから、多分ですけど40ポイントなんで、20戦草レースさえ勝てば公式の大会で一度も優勝しなくてもジャパンカップに出れるという謎仕様だったような。くっそー、止まれ。ちょっと遅いですね。押してるタイミング的に。ちょっと遅いな。あ、これこれ。神様ね。あ、さっきも来ましたね。神様。今、僕のパーツちょっとだけ減ってるんでね。
耐久度がこの辺か。きたー、狙い通り。よーし、金持ちありがとうございます。コンクールデレガンス、コンクールとエレガンスなんですかね。コンクールデレガンスになってますけど、誕生日止まる感じ。あ、もう全然遅い、全然遅い。土砂降りは確かパーツの耐久度が、あ、寿命が 10% 下がる。まあいいですよ、別に。気にする人は気にするかもわかんないですけど、まだ序盤なんで。ただ連戦が続く試合があって、その時に耐久度不足になっちゃうとマジで終わるんで、それだけは気をつけましょうね。3回分がマックスで、いいえ、やるとこれでマックスの肉抜き完了。ミニオンファイターって懐かしいな。今もいるんかな、ミニオンファイター。っていうか、あのミニ、僕が知ってるミニオンファイターは今何してるんですかね。あの人、何の人なんやろな。あと、誕生日、誕生日と、ドブ板、カップラーメン、あ、来た。カップラーメンが、来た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 。皇帝の指輪ゲット。まあ、ちなみに皇帝の指はちょっとネタバレになりますけど、これが隠しミニ四駆の一つ、エンペラーが手に入ります。これを持ってどこ行くんやったかな、なんたらなんか、ちょっと特殊なマスに止まらないとダメなんですけど、バーガーショップいらない。買って食べたらバイオリズムかな、多分。ちょっと言うてる間にあと16日しかないですね。危険やな。ちょっとモーターとか買っとかないとまずいっすよ、これ。さすがに今のままではちょっとまずい。もうちょっとお金を貯めたいけど、どうしよう。ちょっとシティ行きますね、バイオリズム高いうちに。シティ行って、宝くじ止まって、で、持ち物も売って、でとりあえずモーターとニカドバッテリーは手に入れましょうか。じゃないとかなりまずい。もうあと14日しかない。タイヤとかは一通り一応買ってるから、宝くじに泊まってまずはお金を稼ぐ。0000買いました。はい、当たり、下一桁でしょうね、多分。この現金を持って、できれば、あー、バイオリズムが減り始めたぞ。モーターショップに入りたい。あ、女神さんがいますね、女神さん。あの女神さんは、バイオリズムマックス状態をキープしてくれるんですけど、あそこポリボックスやな。止まりたくねえな。最悪止まってもいいぐらいの感覚で。モーターショップ、来い。あー、マジか、またやってもた。全然止めれへん。ちょっと今のうちに、何も今持ってないな。あ、皇帝の指輪打っときましょう。皇帝の指輪実は僕はいらないんですよ。僕が欲しいのはエンペラーじゃないんです。僕が欲しいのも隠し要素の、ミニ四駆なんでね。くそ、こいつ買っとるやん。ハイスピードギア、ニカドバッテリー。まあ、この3種類が基本っすよね。これを買いたいんですけど、完璧に行き過ぎてしまったので、女神狙います。女神アトラクション。とりあえず座るか。今回はハイアンドローにチャレンジ。4より上と思いますか。はい、7は難しいな。はい、よし。
統計上は下。よし、ゼロはラッキーですね。上、下でしょ。あと残ってんのが1、6、5。うわ、あと全部下じゃない。あと1と、いえ、あと1やから、いったいった、全クリじゃねこれ。ほら、やったー、めちゃくちゃラッキー、めっちゃ稼ぎましたよ。ありがとうございます。これで弾みがついたモーターショップ狙おう。ちょっとマジでモーターショップマジで行かないとない。ローラー、じゃあローラーショップですね。女神狙いのローラーショップ。あー、くそー、あ、間違えた、田舎帰ってもた。もうやばい、あと10日しかない。しかもバイオリズムが下げサイクルに入ってるんですよね。なんとしてもメガネを、メガネ、メガネじゃない、メガミをゲットしとくべきやった。まさかの事態ですよ、これは。ちょっと待って、シティ行かんと、シティ行けるマスがないわ。とりあえず、ちょっと待って、バイオリズム上げるか、お金を稼ぐか。何やってんねん、もう。はあ、あかん。いきなりピンチ。いきなりピンチです。マジで、ちょっとゴミ箱あるな、ゴミ箱。よし、これ多分バイオリズムマックス。よし、流星の指は。これもいらないんですね。実はこれもいらないんですね。流星の指輪は、シューティングスター入手に必要ですね。はい、でもいらない。ちょっと待って、あかん、ほんまにちょっとシティ行かないと。この目押し力の低さがもう、あれ、こんな止められへんかったかな。久々やとマジでむずいっすね。とりあえずシティへは行けそうやな。シティ行きます。シティ、あと6日しかないっすね。あと6回で、まあ、バッテリーとモーター買うのが最低条件で、あとはできればタイヤ買いたいかな。ただバイオリズム的にバッテリーとかを買ったらもう、うわあ、また女神が凍るわ。女神を手に入れてあと5日で解決するっていう手もなくはない。それにかけよう。よし、あと5日。女神ありなんで、女神をつけてると、バイオリズムは常にマックス。ちょっとね、バクチかけましたね。さて、これが吉と出るか、凶と出るかっすよね。とりあえずは、まずは、シティへ帰り、あと4日でモーターを買う。で、そう、1日はグリスとか塗った方がいいんじゃなかったかなと思うんすよ。グリスアップとかをするのにどうしても1日かかるんで、できればその1日はキープしたままで。あれ、バイオリズム減ってる。あれ、マックスになるんじゃないの。そんなバカな。ちょ
銭湯、これ男湯女湯入れたような気がする。よし、これカマコだけのイベントですね。女湯入ったらバイオリズムマックス、アイドル、あ、サインもらいよった。あのサインは高額で販売できます。あ、売りよった。あ、売っとらへん、捨てましたね。さあ、あと3日。タイヤ、モーター、来た来た。モーター狙うか。モーターを狙います。よし、あー、助かった。OK。ハイパーミニ、なかなかまぶいのを選ぶじゃん。ミカドバッテリー。あとはハイスピードギア、この 4.2 なんちゃら 4.2 対1ギアは基本的にはあれだったと思います。アバンテとかしかつけれない。でハイパーダッシュとパワーギアも買っておきます。これは次の試合を見越して買っておきます。ハイパーダッシュはちなみに公式戦では使えません。なので、草レース対策ですね。草レースだと、うわっ、あったたたたたた、軽量化を埋められてしまった。こんな地味な嫌がらせしてくるとはね。まあいいでしょう。なんか増えてるかな。増えてないな。ゴム付きローラー、まあいいか。ウェイト買っときます。とリアアールバー L、 だからね、正解の、なんていうの、正解のセッティングを知ってたとしても、それがちゃんとここまでに作れるかどうかがまた分かんないんですよ。タイヤショップあれば、もうグリスアップあるね、あるグリスアップを無視してタイヤショップ狙いで。よし、ちょっとタイヤを買います。あー、どうなんやろどうなんやろ、ローハイトタイヤにしようかな。ローハイトホイールとローハイトタイヤにしよう。来た、レース来ましたね。さあレース来たよ。レース来たんで、レース引っ張りやっていいですか。レース引っ張りやらせてもらっていいですか。はい、レース引っ張りやらせてもらおう。ということでパート1終了。次の動画の頭でここからレーススタートしたいと思います。はい、ではパート2への動画移動をよろしくお願いします。すぐに、見つけられない場合は僕のチャンネルの方か、もしくは動画概要欄にプレイリストをできたら貼っとくんで、そちらをクリックして探していただけるとありがたいです。ではパート2でドラゴンウェーブですね、行きたいと思います。じゃあ移動お願いします。